信じられる？今のくしゃみ、待って、信じられる？びっくりしちゃった。ちょっと誰か画面録画してた？ちょっと待って超って言ったよねでも今ね、本当にくしゃみしたよ。嘘じゃない。世の中にはいろんなくしゃみがあるんですね。あなたが知らないくしゃみが世の中にはまだまだ眠っていますよ。